ずんだもんなのだ。2025年4月1日火曜日、晴れ。ミャンマーで発生したマグニチュード 7.7 の地震の影響で、タイのバンコクで建設中だった33階建てのビルが崩壊した。このビルは中国国営企業の子会社とタイの建設会社が共同で施工していたものなのだ。タイ首相は他の建物には問題がなかったにもかかわらず、このビルだけが崩壊したことに憤りを示し、設計や施工の全過程を調査する専門家委員会を設置した。日本の大林組さんが建設したビルは大地震でもびくともしなかった。日本の建築技術はやはり素晴らしいのだ。もう寝るのだ。